はい、地下鉄谷町線の中崎町駅。あ、ちょうどアナウンスも言ってましたね。3号出入り口です。出てるところからも見えてるんですけど、今日のホテルはここから歩いてすぐそこです。はい、着きました。ここが今夜のホテル、イビスバジェット大阪梅田です。これね、ヨーロッパ、フランスですかね、アコアホテルズグループ、ノボテルとかミルキュールを展開しているホテルのチェーンですね。じゃあ中行ってみます。結構白く綺麗。はい、エレベーターはカードキーをかざさないと階数が押せません。今回は14階の部屋です。エレベーター広くて綺麗ですよ。鏡があります。手をかざすとダチョウ抗体ミストが噴射されます。なんだろう。あ、なんかなんだろう、これなんか出てます、出てます。除菌抗菌にということで、はい、なんかこんなことやってると14階に着きました。エレベーターホールです。ちょっとね、まあ全体的にシックな雰囲気といえばいいんでしょうか、暗い感じのエレベーターホールですが、ソファーが2つ置いてあってズボンプレッサーもあります。で、お部屋はこっち側はね、一部屋だけぐるーっと回って、左側にずっと奥まで部屋が並んでます。今日のお部屋はこっち側ですね。一応ちょっと奥まで歩いていってみますね。非常階段、避難階段、こちらにありました。はい、廊下こんな感じです。部屋行ってみましょうか。部屋はカードキーですね。はい、開けます。お、黒いな。あ、入ってすぐのところにカードを挿すと多分電気がつきます。あ、ついたついた、つきました。はい、はい、ドアの裏にはちゃんと避難経路図が書いてあります。入ってすぐ横左にクローゼットのスペース、ハンガーが4本、下まで、まあ、長いコートなんかも入れられますね。大きな姿見があります。今回ね、ツインのお部屋なのでスリップもちゃんと、2足用意してあります。これが靴べらに、クリーンアッププリーズ、清掃してくださいというふうに、あの札にですね、ドアにかける。こちら当然、まあ裏側はプリーズドントディスターブを起こさないでくださいになってますけど、ちなみにね、この部屋ね、昼の12時までにこの札、クリーンアッププリーズの方の清掃してくださいの札を12時までにかけてないと部屋の掃除をしてくれないそうです。これもまあそうですね、そういうスタイルのところが増えてるんでしょうね。エコもあってね、だから部屋が掃除しなくていいよとか、部屋に入ってほしくないっていう方はもうこのドントディスターブのまんまにして、部屋を掃除してほしいからって言ってこれを外してドアの内側にかけておくんじゃなくて、ちゃんとこれを外にかけておかないと部屋は掃除してもらえないということでした。はい、その隣はこれは何て書いてあるんですか。清水口消臭スプレーですね。イビスバジェットホテルって書いてある。オリジナルブランドなのかな。はい、ツインのお部屋ですから当然ベッド2台。ベッドのサイズはこれはシングルベッドですね。シングルサイズのベッドが2台並んでいます。セミダブルではないですね、これはね。はい、どちらにもちゃんとパジャマが用意してあります。はい、窓開けるとね、こんな風に明るいです。窓の上にはエアコンがあります。部屋ずっと見ますと、ベッドとベッドの間にセキュリティボックスもあります。はい、その上に枕元ですけどね、部屋の電気のスイッチ、 USB ポートが2つとコンセントが1つ、こちらにエアコンのリモコンがあります。はい、下にゴミ箱で、これが非常用の懐中電灯。これが何の案内だ。冷蔵庫ご利用の案内。あ、
これね、こちら側に冷蔵庫があるんですが、この上にこのスイッチ、これを入れないと冷蔵庫動きませんよということですね。でその手前にポット、ヘアドライヤー、ティッシュにマグカップが2個。一応冷蔵庫の大きさも見ておきますか。まあ小さいね、奥行きもあまりなくて、まあ何でもかんでもいっぱいいろんなものを買ってきて入れたいっていう人にはちょっと難しい大きさかなと思います。テレビもこれ何インチだろう、32インチぐらいですかね。でまあいろんな案内があって、部屋の電話、テレビのリモコン、デスクはね結構奥行きがあって、パソコンを開いて、まあ手前に何か置いても作業できるような程度の大きさだと思います。これは革張りの椅子ですね。引き出しもあります。入ったらウォシュレット付きのトイレ、洗面台に大きな鏡がありますね。コップが2個、歯ブラシも用意してあります。それ以外のねアメニティはフロントの前に用意してあるので持って行ってくださいということでした。でハンドソープにシャンプー、リンス、ボディーソープですかね。カーテンが閉まっていますが、開けるとシャワーがあります。バスタブはねまあそれほど広くはないけど、それなりの深さがあって、まあこれはお湯をためて入ってもいいかもしれないですね、これぐらいの深さなら。ちなみにねカーテンがこっち側が固定されてるので、こういう風には開けない、こちら側は、ね、開けない。だからライトがある方側にしかこういう風に開けられないので、ちょっとこういう状態だと暗いかもしれないですね。まあ、一応水圧見ときます。これ普通の蛇口からこんな感じですね。じゃあシャワーもね出してみましょう。これは、十分十分、これだけ出れば十分ですよ。最後にもう一度お部屋をね移しておきましょう。ベッドはね本当にしつこいようですが、ツインのお部屋ですけど、シングルサイズ、シングルベッドが2台並んでいます。